すぐまっすぐ。いきなりです。ちょっと待って、ストップ。はい、かけていきましょう。ゆっくりいきましょう。じゃあもう少し、はい、このぐらいです。それでゆっくり進んでください。ゆっくり、ゆっくり。いいですよ、そのままゆっくり進んでください。ちょっと落ちてくると思うんで、そしたらまたかけてください。はい、もうちょっとかけてください。ゆっくり。はい、ちょっと戻しましょう。はい、いいです、いいです。もうちょっと戻します。戻せますか？はい。ゆっくりですよ、ゆっくりですよ。少し助手席側に切りましょう。はい、ストップ。ゆっくり切りながらこっちに進んでください。はい、ゆっくり、ゆっくり。いいですよ、いいですよ。もう少しこっち切りましょう。